現代はテクノロジーに満ち溢れていて、まあ、それなしにはまあ一日もこう過ごすことはできなくなってます。コンピューターはあまり賢くないので、その人間の言葉わからないんですね。で、コンピューターにさせたい仕事をその人間とコンピューターが両方ともわかる言葉で伝えてやらないといけない。それがプログラミング言語です。 私は15歳の時に最初にコンピューターに会ってプログラミングを始めてそれからもう今までずっと30年以上プログラムをずっとしてますで一度も嫌だとと思ったこがないですねもしかして私の作ったものってこう世界にすごく影響のあるものを作ってしまったんじゃないだろうかと思ったのは今から10年ぐらい前ですかね世界中の,そのいろんなウェブサイトが Ruby を使って作っています。え 最初に、ね、ルビーを作り始めた時には本当に自分だけが使っていればそれでいいかなと思ったんですけれどもで、えー、そしたら世界中の人が使うようになってそして、まあ、勉強したいという人のためにルビーに関する本をたくさん書いてくれた人がいらっしゃいます。 まあ、私がいつも家にいることは、まあ、かあの例えば私の家族にとって妻にとって、まあ、いいこともあれば、まあ、悪いこともあって、まあ、時々こう、まあ、早くこう会社に行ってちょうだいいみたいなこことと言われることもあります私はコンピューターが好きで,でプログラミング言語も大好きで、まあ、仕事も愛してますけれどもだけどその家族よりそれを大切にしてはいけないと思います。 その私が自分の人生をこう有意義なものにしたいとか、そういうふうに思っていることっていうのは。そのまあ、私の通っているその末日聖とイエス・キリスト教会の教義の影響はすごく大きいです。私は自分自身を、まあ、クリスチャンだとか、あと。まあ、家族の父親とか、そういう形で、まあ、思ってて。で、まあ、有名なプログラマーという肩書きで知られたいというふうに思ってません。ソフトウェアの開発っていうのは。 突然完全なものができるんじゃなくてこう不完全なものを少しずつ直したりこうでだんだんこう成長してい,ていくそれ,でそれも一人ではできなくて私にとって人生もも同じようなもので私の信仰は人生にに関わる疑問に答えてくれます私の妻であるとか子供たちであるとかまあ同僚近所の人そういう人たちの話し合いや協力によってだんだん成長してまず2.0になりたいと思ってます私は父親です 私は夫です私はコンピュータオタクです誇りに思ってます私はジャグラーですキーボードは世界を変えることができると信じています私は松本幸弘ですそして私はモルモンです